はい、こんにちは。はい、こっちかな。とまあ今日はね、ちょっとだけなんですけどね、最後だから配信していこうかなと思いまして、配信する運びとなりました。悲しいな。人が釣れるかな。あれ、減った。ちょっと待って。いないわ、誰も。と、誰もいないのか、今。いたわ。うん。ちょっと待って。えーっと、よし。じゃあ、八角に対やろう。頭痛いな。負けないからね。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。やった。フリケン。テトリスでどうだ。おう。テトリスでどうだ。おう。テトリスでどうだ。おう。おう。テトリスでどうだ。おう。テトリスでどうだ。なんさですがに鬼畜だな。実力が違うよ。くっそ、マジか。はい、バーニングプレス。マジで。バーニングプレおう。やった。フリケン。稲妻落とし。胡蝶のうわ。やばい。僕の勝ちだね。バーニングプレス。マジで無理なんだけど、それ。いくよ。ファイヤーブレス。ファイヤーブレス。おう。やった。ファイヤーソフリニッケン。ク。稲妻落とし。胡蝶の舞。最後ワインだ。第4極意。第4極意。いやー、無理だわ。それはきつい。僕の勝ち
ね。待って。ダイナソニック。おうグレートファイおうちょっと待って。こうか。ヤー。グレートファイヤおよっとフリケン稲妻落とす胡蝶のー。前神ちょうだい。グレートファイヤおよっあ、と危ない。フリケンー。グレートファイヤー。バーニングブレス。バーニングブレス。よっと待って、やばい。こうかな。バーニングブレス。バーニングブレス。ファイヤーブレス。いくよ。ペガリスでどうだ。オッケー。なんでこうなるの。実力が違うよ。ペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。よっとペガリスでどうだ。やぶさん返し稲妻落とすお手紙ちょう。ペガリスでどうだ。おうおうペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。おうバーニングブレス。おうおうペガリスでどうだ。おうよっとペガリスでどうだ。ファイヤーブレス。おうダイナソニック。おグレートファイヤー。おうオッケー。なんでこうなるの。実力が違うよ。あ、いや、ダメじゃん。ペガリスでどうだ。おうドラコスペシャル。ペガリスでどうだ。おうグレートファイヤー。よっとグレートファイヤー。よっとマジで。ファイヤーブレス。ファイヤーブレス。ファイヤーブレス。ファイヤーよっとおうよっとうん。フリケン稲妻落とし胡蝶の前サイドワインだ。神ちょうだい。強っ。僕の勝ちだね。ペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。おうペガリスでどうだ。よっとはやぶさん返し稲妻落としお手紙ちょうだい。グレートファイヤー。グレートファイヤー。おうペガリスでどうだ。ちょっと待って。おうおうグレートファイヤー。おうおうペガリスでどうだ。おうおうグレートファイヤー。ファイヤーブレス。おう危ない危ない。なんでこうなジョイスさんやるの。った。実力が違うよ。ペガリスでどうだ。おうよっとフリケングレートファイヤー。稲妻落としペガリスでどうだ。ペガリスでどうだ。おうグレ
レートファイヤー。おうテトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。なんでこうなるの。実力が違うよ。テトリスでどうだ。おうあ、やべ。グレートファイヤー。やったウリケン稲妻落とし胡蝶のやべ、舞そっちだね。お手紙ちょうだい。お手紙ちょうだい。やべえな。僕の勝ちだね。テトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。おうグレートファイヤー。テトリスでどうだ。おうなんでこうなるの。実力が違うよ。49強いな。テトリスでどうだ。やべえ。おうだ。グレートファイヤー。おうやったグレートファイヤー。稲妻落としテトリスでどうだ。胡蝶のお舞手紙ちょうだい。テトリスでどうだ。え、テトリスでどうだ。マジか。おうグレートファイヤー。おうグレートファイヤー。ブレススペシャル。やったブレス。厳しいタイミングブレス。なんでこうなるの。実力が違うよ。テトリスでどうだ。グレートファイヤー。おうなんだとでこうなるの。実力が辛そうだな。うーん。いくよ。ダイナソニック。おうテトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。おうオッケー。なんでこうなる実力が違うよ。の。おうテトリスでどうだ。おううん。おうお手紙ちょうだい。グレートファイヤー。おうやったウリケテトリスでどうだ。ン稲妻落としハッピー。テトリスでどうだ。おうバーニングブレス。ダイナブレス。おうダイナソニック。ダイナブレス。ダイナソニック。やったウリケンバーニングブレス。ダイナソニック。おうやったウリケンお手紙ちょうだい。あ、刺さるのか。僕の勝ちだね。テトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。おうグレートファイヤー。おうやったテトリスでどうだ。ウリケングレー
いな。微妙。スニックか。稲妻落とし。テトリスでどうだ。おうバイオブレス。バイオブレス。バイオブレス。いくよ。バイオブレス。よっとバイオブレス。バイオブレス。よっとバーニングブレス。なんでこうなるの。実力が違うよ。うん。オーブンで。ダイナソニック。おうグレートファイヤー。おうテトリスでどうだ。おうよっとグレートファイ稲妻落とし。胡蝶の舞。お手紙ちょうだい。テトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。よっとおうよっとグレートファイヤおうやべ。ー。グレートファイヤー。おうグレートファイヤー。よっとはやぶさん返し。稲妻落とし。お手紙ちょうだい。バイオブレス。ダイナソニック。おうテトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。いくよ。バイオブレス。よっとバーニングプレス。バーニングプレス。ドラコスペシャル。よっと厳しいダイナソニッ厳しい。ケイ。なんでつながるね。こうなるの。ク。実力が違うよ。テトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。厳しい。なんでこうなるの。実力が違うよ。まだ誰もコメントしてくんない。悲しい。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。おうテトリスでどうだ。なんでこうなるの。実力が違うよ。あおうよっと売り切れ。お手紙ちょうだい。おういやー、きついわ。ダイナソニック。ダイナブレス。バーニングプレス。バイオブレス。おうよっとダイナソニッ売り切れ。稲妻落とし。あク。手紙ちょうだい。僕の勝ちだね。おお。バーニングプレス。いくよ。バイオブレス。バイオブレス。売り切れ。バイオブレス。稲妻落とし。お手紙ちょうだい。ダイナソニック。おうテトリスでどうだ。よっとマジか。売り切れ。稲妻落とし。胡蝶のお手舞。紙ちょうだい。お手紙ちょうだい。僕の勝ちだね。うん。
マジで。プリケンうわー。ボッコボコ。僕の勝ち。ボッコボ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 コ。おっと手取る。了解。負けないからね。いきま絶対一本も取らせないぜ。ーバーニングプレスよ。ちょっと待って。手紙ちょうだい。テトリスでどうだ。テトリスでどうだ。グレートファイヤーサンキュー。実力が違うよ。ダイナソニックグレートファイヤー。グレートファイヤー。フレームサイクロピー。グレートファイヤー。あー。ちょっと、中開けずるいよ。ダイナソニック。サイクロピー。サンキュー。実力が違うよ。あ、いや、なんやねん、それは。いくよ。いや、無理。それは無理よ。いじめ、いじめ。いじめないで。あ、やべ。長川県強すぎ。ちょっと大きめすぎだよ。コメント。実力が違うよ。ダイナソニックグレートファイヤー。あれなら耐えれる。いやー。え、実力が違うよ。いい。実力が違うよ。
うんオッケー。実力が違うよ。ダイナソニックグレートファイヤー。いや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 、死ぬんかい。実力が違うよ。なんだと。バーニングブレス、ダイナブレス、ダイナソニック、いくよ、グレートファイヤー、テトリスでどうだ、いやー強すぎん。実力が違うよ。テトリスでどうだ、テトリスでどうだ、いくよ、そっか。テトリスでどうだ、実力が違うよ。いやーそれはやばい。テトリスでどうだ、うん。テトリスでどうだ、いくよ、テトリスでどうだ、サイクロンピー、テトリスでどうだ、パータンキュー、実力が違うよ。サメチエちゃんさん、こんにちは。サメチ。いや、ありがとう。忘れないでね、僕のことは。いやー、悲しいな、本当に。またやるかはわかんないけどね。ちょっと待って。また今後やるなら、とりあえず、いつになるんだろうな。わかんないけど、7月以降かな。割と近いなっていう感じなんだけど。まあわかんないけどね。めっちゃ置き見するやん。
もしかしたら勉強とかで忙しくなって、もうできないっていうこともあるかもしれない。うん。で、実力が違うよ。できるだけ受けたい。まだ続くの？いやー、それずるいよ。ツイッターは多分やると思うけどね。まあでも、言うて今もね、そこまで、なんかやってるってわけじゃないけどね、ツイッター。あー、このリカバリー。おい、パフェーン。おい。強いんだって、だから。たまにはアンペ情報。そりゃ、たまにはね、たまには日記みたいな、なんか、しょうもないことも、書くんじゃないかなーって。でも多分だけどね、40ライン更新しましたツイートは、なくならないと思う。多分ね。ほい。ちょっと待って、どうしよう。こうおお、それは嬉しい。でも更新できるかわかんないけどね、40ライン。今もう行き詰まってる感がすごい。ちょっと待って。そうだよな。なんか今はまだ1週間に1回くらいとか、そんくらいは更新できてるけど、この前一気に更新しちゃったからな、なんかもう更新が厳しそうな感じがするんだよね。そんな風なことが思ってる。うい。はい。しっかりと TSD をさしていくと。やばいな。
腹減っていたし。やば。ちょっと待って。ね、DT 砲も見えてると。いいね。ちょっと待って。あ、やばい、一気に人いなくなってきた。悲しい。よし。中分けなんて余裕だわ。うん、強い。実力が違うよ。うん、うん。あ、危ない。いやー、そのような思いはないんだよな。行きたくなっちゃった。くー。いいね。DT も見えてる。
マジで。いや、実力が違うよ。実力が違うよ。うん。実力が違うよ。いいね。実力が違うよ。マジか。お返しだよ。お手紙ちょうだい。ドラコスペシャル。ハッピーだ。いくよ。グレートファイヤー。いくよ。バタンキュー。実力が違うよ。あれか。と。危ないなぁ。実力が違うよ。はいはいはい。戻ってまいりました。もう3時ですよ、こっちは。もうすぐで。やばいな。やば。脊椎が。くそ。くそ、誰が。うん。5分来ないな。終わるか。国がビッグワンやりたいって言ったから、ビッグワンやってんのにさ。よし、やるか。ビッグワン一回やったら終わりたいと思います。まあまあまあ、そこら辺は察してくださいよ。察する文化だよ、日本は。
んマジでいやー、下手くそだな。こりゃ、負けたかな。ちょっと思わぬところでミスってるのが多かったな。いや、意外と。まあ、それはわかんないんだけど。もっとわかんない。あげた。煽ってんじゃねえよ、ぶっ殺すぞ。ちょっともう一回だけやらせて。もう一回やったらもう寝るから。くそか、マジで。もうボッコボコじゃん。よし。早いんだよな。マジくそか、マジで。イラつくな。もうやだ。ビッグワン嫌い。寝る。はい、寝まーす。おつでーす。タイヤリー。